皆さん、はじめまして。静岡県のプレイズレポーターのグレイスライフチャーチ牧師、田中進です。今回は11月9日に行われた遠州リバイバルナイトスペシャルについてレポートをします。この集会は2013年11月9日に浜松市中区の浜松ホーリネス教会を会場にして行われました。この集会の目的は、名前の通り遠州のリバイバル地域教会の祝福を願って開催された集会です。遠州リバイバルナイトは1992年の秋に静岡県の西部地域遠州のリバイバルを願い、浜松市のクリスチャンを中心に始まった超教派の集会です。2ヶ月に一度、遠州地区の諸教会を会場に、市内の牧師先生をメッセンジャーにお迎えし、神様を求め、賛美と祈りを捧げ、御言葉に耳を傾ける集会が続けられてきました。また、年に1回の特別集会を開催し、コンサートや講演会、伝道集会を行っています。今回は、伝道者の水谷清先生をお迎えして特別集会が行われました。講演のテーマはコミュニケーションについてです。男女のコミュニケーションの違い、夫婦親子でのコミュニケーションの取り方について例え話を交え、分かりやすく教えてくださいました。水谷先生のメッセージを通して互いの違いを知り、違いを認め合うとき、関係の回復が始まることを教えられました。リバイバルの始まりは、神様との関係が回復し、そして一番小さな共同体である家庭の回復、夫婦関係や親子関係の回復であると思わされました。また、音楽ゲストとして、グレイス・キッズ・クワイア、ブドウの木、インターナショナルクリスチャンスクールの子どもたちによる特別賛美がありました。3歳から17歳までの子どもたち総勢35名がパワフルな歌声を会場に響かせてくれました。そして今回は関西の進学校から2名の進学生が集会に参加して、進学校の紹介と賛美証しの時も持たれました。最後に、長年続けられたこの集会を通して、神様は将来を担う次世代の子どもたちを多く起こされていることを感じ、今回は彼らと共に集会を立て上げることができたことは大きな励ましであり、また神様の大きなご計画を思わされた時でありました。続けて、遠州と日本のリバイバル、世界宣教にも目を向け、この町で地域の教会と手を取り合い、一緒に仕えていきたいと願っています。以上、静岡県から田中進がレポートいたしました。